こんにちは。時計、メガネ、アクセサリー、リコードでございます。今回ですね、オリエント自動巻き腕時計のですね、日付とパワーリザーブのついたモデルについてちょっとご説明したいと思います。今回ですね、オリエントのですね、こういうで日付って普通のですね、こう窓がついて違う、その数字がきちっと見えるタイプですね。まあ、これは実用的なんですよね。普通は3時間についてるんですけど、これ9時間についてるんですよ。で、リューズも少しこの4時間に、普通はこの辺に、まあ、3時間つくんで、この辺についてるんですよね。ちょっとこう形もまあ、おしゃれな感じしますよね。で、このパワーリザーブっていうのはこのちょうど12時側にこうついてる、これゼンマイが巻き上がると、まあ自動巻きですから、まあ、この上が裏がスケルトンになってます。で、腕の動きでゼンマイが巻かされます。まあ、手で巻くのはあくまで補助的だと思っていただけた方がいいですね。で、これで一応40時間持つんですよ、このモデルは。ですから同じ、例えば日付でもこういう方が見やすいんですよね、日付はね。ちょっと私してるのはですね、こういうレトログラフト、まあ、これちょっと見づらいんですよね、逆に。まあ、ちょっとこう、まあ、かっこいいことはいいんですけどね、これあんまり実用的じゃない、これちょっと字が小さいもんですからね。ですから逆にこういう日付の方が、パッと見、すぐ見えると。そういう利点ありますね。まあ、これ革モデルですけど、まあ、これ鎖作ることも可能でございますんでね、まあ、幅合えばどんなでもつきますので、まあ、どうかよろしくお願い申し上げます。